チャンネル719ナイクモータース。この後ご覧の1965年トヨペットマスターライン RS46V の車両動画アップしたいと思っております。久しぶりにね、にわかに YouTube 動き出したんですけど、理由がありまして、これからね、収益化参入条件というのが厳しくなるという記事を読みまして、私、せっかく収益化までこぎつけたんだから、ちょっとちゃんとやんなきゃななんて思って、YouTube スタジオを覗いてみたらですね、すでにその資格を失っておりました。はい、残念です。ちなみに、これまでに YouTube で稼いだ金額をお伝えします。総額、なんと、8500円ということでございます。これからまた頑張ろうかな。喋りが本業なんでね、日本一聞きやすい解説でお届けしようと思っております。こうご期待。